チャンネル登録、お願いします。こんにちは、伊藤マリーナです。いろいろなニュースから、私の気になったことをピックアップして、その中で、ネット上で見つけた、いいなって思える意見を、まとめてみました。今回は、日本、金メダルのフェンシングエペ、韓国 T 選手と間違えるとかありえない、富士はわざとなのか、日本メディアの存在意義を問う、についてです。昨日のオリンピック日本選手団は残念な結果でしたが、健闘いたしました。ゴルフは、松山英樹選手が3位で、同メダル決定戦プレーオフで敗れ、メダルに届きませんでした。フェンシング男子フルーレ団体は、3位決定戦で敗れ、メダルに届きませんでした。まだまだ、あと1週間、日本勢をマリナは応援します。昨日は、体操競技、男子あん馬で萱和磨選手が銅メダルを獲得、2004年アテネ五輪以来の表彰台でした。おめでとう。頑張れ、日本、ラブリー日本。日本金のフェンシングエペ、韓国人選手と間違えるとかありえない。テレビ、新聞、マスコミの行方、トヨタが CM 撤退は正しかった。本当にメダルラッシュですね。で、今回は散々五輪中止を叫んできたマスコミさんについてです。メダルラッシュで、テレビは視聴率も良いようです。民放は、CM が多いとか色々苦情も出ています。それでも気になる競技は、皆さん見たいものですから、視聴率は上がりますよね。期待の選手とか、いるわけですから。最初から、政権失墜を目標になどせず、どうやったら、みんなで五輪を成功させられるか、それを問いかけていればよかったのでは、って思います。政府への反発ばかりを煽った結果は、感染拡大です。マリナは感染拡大は五輪のせいだとは思っていません。やっぱりマスコミ、メディアのせいだと思ってます。本当に感染拡大を心配し、テレビの前の日本人のためを考えているなら、違う報道の仕方もあったろうし、強いては五輪の開催の仕方も国民総出で悩んで、解決できたかもしれませんよ。それをさせたくなかったんですよね。ちょいちょいその片鱗が見え隠れしますものね。で、フジテレビもやらかしましたしね。ここにもやはり虫が巣くっているんですね。金メダルを取ったフェンシングエペ団体の中継。日本選手と韓国選手の写真を間違える放送事故は、あまりにも失礼すぎる。と炎上中です。そんなに韓国が好きなんだ。誰が絵を作ったんだ。謝罪を入れていましたが、フェンシング初の金メダルなのに表彰台もなし。ちゃんとチェックしてなかったけど、CM スポンサーは、ギャラクシー、ですかね。本当に情けないテレビメディア。かろうじて、警告よりマシなのは、悪ふざけで他国を侮辱したりはしないこと。ま、当たり前のことですけどね。やはりトヨタが広告を下げたのは、正解かなって思えますね。トヨタが東京五輪に関連する国内での、CM を見送る方針を明らかにしたのは、7月19日です。メダルラッシュでも広告入らず、東京五輪スポンサー、大手紙の誤算。これは7月29日の日刊現代。日刊現代にしては、珍しい記事ですのでご紹介します。日本人アスリートの金メダルラッシュが、テレビを賑わせている。一方、創業以来最大の赤字を出した、朝日新聞をはじめ、厳しい経営が続く新聞業界は、期待したスポンサー企業の広告が入らず困惑している。そういうことでしょうね。トヨタはテレビと新聞に、五輪に関わる番組スポンサーや、広告物から手を引いたってことですから。さらに、このトヨタ自動車の対応に同調するように他のスポンサー企業も広告の出稿を控えているのだ。元電通社員で江戸川大学名誉教授の浜田逸夫氏が言う。江戸川大学なんて大学があるんだ。初めて聞きます。トヨタ自動車が CM を見送ったことが他のスポンサー企業の横並びを決定づけました。新聞各社が予定していたスポンサー企業の協賛広告は全滅状態で、もはや新聞社にとって五輪は不吉な言葉になってきています。中略、
通常ならスポンサー企業が連日ご祝儀広告をガンガン載せてくれるはずでした。ところがほとんど入らず新聞業界は大打撃です。朝日新聞の五輪批判が、スポンサー企業に交換されるはずがありません。企業の朝日新聞への反発が、他の新聞社にも直接響いてきているんです。広告の出稿は電通の仕切りですから、一社に広告が出せなければ他社も横並びになるんです。今後は社内で批判が出てくる。経営状態が厳しい中で期待した五輪広告が入らず、五輪をめぐり、新聞社間でバトル状態にもなってきているというのだ。先の幹部がさらに続ける。緊急事態宣言下でも、感染拡大が広がり、その中で五輪をやることを心配する人がいるのはわかります。しかし開催後は、お祭り気分で国民は盛り上がっています。五輪に反対の論調を続けた新聞社は、日本人選手の金メダル獲得を、どう報道していくのでしょうか。もっとも朝日新聞をはじめ、大手新聞社は、いずれも五輪のスポンサー企業に名を連ねている。今後も、日本人の金メダルは、当然一面で掲載されるだろう。アメリカでは報道の中立のため、新聞社が五輪のスポンサーになることは考えられないというが、浜田氏は新聞社が五輪スポンサーになる理由をこう述べる。新聞社は当然見返りを考えて五輪のスポンサーになっています。しかし、今大会はスポンサーとして出資しただけで、スポンサー企業からの見返りの広告収入が入ってきません。今後、社内でスポンサーになったことへの批判が出てくるでしょう。新聞社の五輪報道が注目される。ほぼテレビもイコールですからね。今回のフジテレビの失敗。今後の中継にも目を光らせなければなりませんね。CM もです。トヨタが出してない分を、どこが補っているかです。マリナが気になっているのは、Apple Watch の CM。なんで、テコンドーが出てくるのだろうって。お金つぎ込んだのかな?マーベルの映画とか、ハリウッドもそうだけど、結構入り込んでいるんですよね。虫。これを機に、一旦新聞社を取り潰したらどうでしょうかね。国民目線で、国の良くないことをついていくメディアは、必要ですけど、ただ政府転覆を狙い、某国の策に加担して、日本そのものの国益に害を及ぼす行為。完全に、主義主張に染まった組織はメディアの中心にいてはダメです。皆さん、お気づきではないでしょうけど、こんなニュースもあったんですよ。朝日新聞デジタル7月25日、開会式彩った、ドローンの舞、ハッカーが通信の解析試みた。前略、一人のホワイトハッカーが、会場となった国立競技場の近くで、今後のドローンの飛行の安全に、生かそうとドローンが発する、通信電波の分析を試みた。記者はその一部始終に密着した。日本を代表するホワイトハッカー、杉浦隆之さんと、国立競技場に近い神宮球場前で、合流したのは23日午後6時半過ぎのことだった。杉浦さんはサイバー攻撃から、コンピューターシステムを守る情報セキュリティ対策の全般に詳しく、特に最近は、暗号資産やドローン、医療分野のセキュリティに注力する。9月に発足するデジタル庁のセキュリティチームにも加わる。7月23日の開会式のドローン演出、話題になりましたね。その裏で、解析が行われていたということなんですね。この記事からは、杉浦さんなる人物が誰の依頼で何の目的で行ったのかはわかりません。例のワクチンの予約で、騒ぎを起こしたのとは少し違うけれど、朝日新聞あたりが、こういう解析ごとに関わると、気持ち悪い印象があるのはマリナだけでしょうか。大丈夫?この杉浦さん。デジタル庁のセキュリティチーム、って本当?身辺ちゃんと確認してますか?ホワイトですか?レッドじゃありませんか?朝日新聞と関わってる時点で、もう心配で仕方ありません。これからはこういう人たちも、迂闊に変なメディアと接触しないことが大事になりますよ。新聞社が傾いた時、誰が金を出すのか、なりふり構わず、あるいはさらにえげつなく、もっと巧妙になるのか。怖い。トヨタの話に戻ります。
トヨタは IOC との間で、北京五輪を含む2024年大会までの最高位スポンサーの契約を結んでいます。北京五輪はどう対応をするんでしょう。そちらも気になります。ま、全世界ボイコットが正しいと思いますけどね。完全に感染は拡大してます。もう、そこら中、人がうじゃうじゃ出てます。そういう人たちを、責められない空気が、逆に怖いなって思い始めたマリナでした。皆さん、いろいろなご意見がありますよね。ご視聴ありがとうございました。伊藤マリナでした。また、お会いできるのを、楽しみにしています。チャンネル登録、お願いします。メンバーシップ、マリナ支援お願いします。